ごめんね。こんばんは。夜のニュースをお伝えします。まずは速報です。幻影戦争運営は先ほどグラセラ VC がダーク召喚獣であることを発表しました。幻影戦争の運営は6月6日午後6時前、グラセラビジョンカードがダーク召喚獣ダークテトラシルフィードであることを発表しました。平年と比較して排出確率が 0.4% であることも濃厚かと思われます。また裁きの試練でのボーナスの値も低めに設定されており、排出確率を考慮したと国民は考えているようです。2体目となるダーク召喚獣であること、また 2.5 周年から続くガチャラッシュに国民は動揺しています。そうですね、やっぱりもう 2.5 周年からの怒涛のラッシュなので、まあ、コラボが2回続いたりとか、6月月初のキャラクターが強かったりとか、まあもううちはお金ないよって感じですね。うちは子供2人いますし、まあ、財布は妻に握られている状態なのでちょっと厳しいって感じですね。 2.5 周年でその正義のヒーローが実装されて、まあ、ようやく俺の時代が来ると思ったのに、まあ、非風が組むなんて、まあ、冗談じゃないって感じだね。この運営はちょっと何考えてるかわかんないね。まあ、俺の時代が来ると思ってたんでね。まあ、2.5 周年から、ラッシュは続いてるとは思うんですけど、5月月初の女王っていうのは、まあ、普通のビジョンカードで、まあ、6月月初のあのアマはなんでダーク召喚獣なのか、ちょっと納得できないなっていうのは個人的なところですね。やっぱり結局銀髪美女が正義ってことなんですかね。それとも強気女子より、まあ、いい名付けとか、幼馴染のポジションの方が、まあ、需要が高いっていう風な国民の相違なんですかね。ちょっと、わしは理解しかねるんですけど。続いて、指名手配犯です。数々の施策を予言し、プレイヤーの社交心を煽ったとして、自称美課金プレイヤーのハモー氏が指名手配中になってます。自称美課金プレイヤーで動画投稿をしているハモー被告。数々の運営の施策を予言し、プレイヤーの社交心を煽った疑いが持たれています。また、美課金と言いながら実際には美課金でないなど、プレイヤーを騙していた疑いがかけられています。こんばんは、ハムオです。今回は美課金的考察、石がないので全力解説、ダークテトラシルフィードをスルーして大丈夫な理由っていうところでお話ししていこうかなと思います。先日、というか、まあ、今日なんですけど、グラセラ VC の詳細が発表されましたね。なんていうの、ヒランレップダークテトラシルフィードってところで、いや、ついに来ましたね。ダーク召喚獣2体目っていうところで、まあ、冒頭で謝罪はしてないのかな。触れだと思うんですけど、まあ、僕が前動画で触れてしまったことが、事実になってしまったというところで、大変申し訳なく思ってますね。というところで、今回は、ダークテトラシルフィードに関して、こんな感じでお話ししていこうかなと思います。はい。では、まずパーティーアビリティからですね。公式の画像になってるんですけど、ダークテトラシルフィード、ダーク召喚獣なので、コスト90と、かなり高い値になってます。パーティーアビリティは、風属性、火属性限定で、物理攻撃時1キラアップ、射撃攻撃耐性アップ、単体耐性アップ、付与効果として攻撃アップと範囲攻撃耐性アップって形になってます。それぞれ数値はこんな感じになるかなと予想してます。おそらく1番目と2番目の値は確定かなと思います。まあ、今までの他のビジョンカードと比較すると、まあ、この数字ですよね。単体耐性はダークオーディンも、レベルマックスで単体攻撃耐性上がってたんですけど、まあ、20じゃなくて、まあ、10ってところだったので、おそらくまあ2属性に効果があるってところを踏まえて、まあ、いつもよりは少なめの10ってとこなんじゃないかなと思います。付与効果としては攻撃アップと範囲攻撃耐性アップで、まあまあ、コストが高めの召喚獣ってことと、最近のまあ付与効果の数字とかを見る限り、攻撃アップ20、範囲耐性10っていうところが現実的なんじゃないかなって思います。で、ダークテトラシルフィードを引かなくていい理由ってところなんですけど、この3つですね。ダーク系でコスト90ならもう一声欲しかったっていうところと、風には優秀なビジョンカードがあるってところ。で、最後に工場ビジョンカードであるってところですね。順番に見ていくんですけど、もう一声欲しかったってところなんですけど、
ここはまあ細かい検証をしたわけではないので、まあちょっとこの後調べておこうかなとは思うんですけど、物理攻撃時1キラーアップよりはまあ攻撃 50% の方がなんだろうな、汎用性は高いかなと思ってます。まあぶっちゃけあんま変わんないとは思うんですけど、やっぱり純粋な攻撃力を上げておいた方がいいのかなっていうところはちょっとありますね。で、射撃耐性と単体耐性両方盛れるので、まあ、効果としてはかなり強いんですけど、やっぱ耐性は20盛りたいって思う人の方が多いのかなっていうところと、まあ、純粋に、プレゼントの秘密がかなり強くて、1キラーよりは、ま、攻撃 50% の方がいいっていうところと、まあ、プレゼントの秘密って HP が上がるんですけど、まあ、耐性を上げるのと HP 上げるのどっちがいいのっていうと、まあ、一概には、どっちがいいとは言えないんですけど、HP を上げておくと、方が、まあ、汎用性はあるのかなって思いますね。まあ、ちなみにこのパーティーアビリティが1キラーと射撃耐性のところが逆で、射撃耐性20で1キラー12で単体耐性がまあ10か20っていうのであれば鬼強 VC だったかなと思います。まあ、個人的に火力面はまあ攻撃 50% だけで足りるのかなっていうところと、やっぱり HP 増やしたりとか、クリティカル発生率増やしたりっていうところで、プレゼントの秘密がかなり強いので、まあ、若干その効果が、まあ、被っちゃうとかを考えると、より耐性に特化したようなビジョンカードの方が、まあ、魅力的だったのかなとは思いつつも、まあ、バランス調整をしているのかなってところもありますね。で、風には優秀な VC があるってところで、まあ、さっきの話とつながってくるんですけど、まあ、実際にその風のグラセラーを使うってなった時に、まあ、いわゆるテンプレパーティーはジューム、サーダリー、グラセラーになるのかなと思ってます。まあ、ここをまあルアーサに変えたりとか、ティファに変えたりとか、ハロリーナに変えたりとか、まあその辺はあると思うんですけど、まあ、風として見るのであれば、やっぱりサーダリー VC、プレゼントの秘密、それからグラセラとカディアのビジョンカードがかなり強いので、まあ、この辺がメインになってくるのは間違いないのかなってとこです。で、もしメイン枠が変わるとするのであれば、まあ、例えばグラセラに命中が強かったりするので、まあ、命中をさらに上げておくとか、まあ、そういうことかなと思うんですけど、まあ、今回のテトラシルフィードには、まあ、命中はついてないので、まあ、つけるとしたらプレゼントの秘密と交代する形なのか、まあ、サブにつけるのかみたいなところかなって思うんですよね。で、もちろん風属性と組むのであれば上位勢の方っていうのは必要になってくると思います。まあ、やっぱり環境に合わせて、今は射撃耐性と単体耐性持っとくのが最適だよねとか、まあ、今はぶっちゃけその単体も射撃もあんまいなくて範囲の斬撃が多いから残耐性と範囲耐性持っときたいよねみたいなこととかもあると思うので、まあ、その時その時の最適解を作るために必要っていうのはもちろんそうなんですけど、まあ、純粋に、まあ、最上位とかではなければ、まあ、なくてもそんなに影響はないのかなと、今のところパーティーアビリティとかを見ればないのかなって思いますね。まあ、もちろん、グラセラとかを、まあ、先頭で見せておいて裏に火属性を、つけて、まあ、罠パーティーをする上では結構重要にはなると思うんですけど、まあ、なくても多分大丈夫かなって気はします。で、最後に工場ビジョンカードであるってところなんですけど、かなり強い、ビジョンカードではあるんですけど、工場になってます。なので、後から無料召喚とか、まあ、優勝の召喚で選べるって可能性もあるってとこですね。で、同じようなビジョンカードとして、まあ、バハムート、ダークオーディン、アニマっていうのが挙げられると思うんですけど、まあ、この剣の召喚獣って確かに僕も、まあ、ダークオーディンは天井覚悟で引いた理由っていう動画も出してて実際引いてますし、人権召喚獣っていう動画でも、まあ、バハムートとダークオーディンに関しては触れてるんですよね。ただ、まあ、ダークオーディンとかバハムートっていうのは召喚獣としてめちゃめちゃ最高峰の性能になってて、まあ、当分腐ることがないっていうのと、まあ、ビジョンカードは育成しなくても最悪いいかなっていうところで、かなりおすすめだし、天井覚悟で引いてはいたんですけど、逆に言うと、アニマに関しては、ビジョンカードはめっちゃ強くて、リレルリラにすごい最適で、まあ、闇パーティーにはほぼ必須の性能になってるんですけど、召喚獣に関しては、確かにリレルリラには、まあ、かなり合ってるし、破滅シュテルとかディーンとかにも、合うんですけど、アニマが、まあ、召喚獣として人権的な強さを持ってるかっていうと、別にそうじゃないんですよね。
まあ、言えばフェンリルとか、まあ、その辺の召喚獣とまあ似たような感じかなっていうところだったんで、まあ、闇育ってない方は別に引かなくていいんじゃないっていう動画も出してるんですよね。最終的に、この前も動画出したんですけど、まあ、2.5 周年で選べるガチャっていうのが実装されてて、まあ、そこで未所持だったら取る価値ありだよねっていう動画を出したんですけど、まあ、このサムネイルを見てわかる通り、バハムートとダークオーディ乗ってるんですよね。なので、今、ダークテトラシルフィードをスルーしたとしても、おそらく今年の11月の3周年で、優勝だとは思うんですけど、まあ、優勝席さえ出せば、ダークテトラシルフィード、確実にゲットできると思うんですよね。なので、まあ、召喚獣の性能次第にはなるんですけど、まあ別にスルーしていいのかなって思います。で、最後に手のひらクルーがあるとすればってとこでお話ししていくんですけど、0.4% の出にくいコスト90の召喚獣ビジョンカードってところを考えると、ダークオーディン、バハムートは召喚獣としてもかなり最高峰に強くて、アニマ召喚獣としてどこまでって感じなんですよね。で、ダークテトラシルフィードがどっちに入るかってとこが重要なんですけど、個人的には左側に入るのかなとは思っています。まあ、ただダークオーディンとバハムートほどの強さかというとそうでもない気もしてるんですよね。なので、まあ全体としてはスルーしていいかなと思うんですけど、でその理由として、まあ、ダークオーディンとオーディンの比較を考えたいんですけど、ダークオーディンとオーディンに関しては割と似たような性能をしつつ、ところどころ、まあ、真逆の性能みたいな感じになってるんですね。で、ヒトキラーを持ってたりとか高い素早さだったりとか、耐性2種ってところは同じなんですけど、オーディンが命中を漏れるのに対してダークオーディンは回避を漏れる召喚獣だったんですよ。なので基本的な性能はそのままにしつつ、対となるような性能調整にされることが方針としてあるのかなと思ってます。まあ、そっちの方が召喚獣としても綺麗ですしね。で、じゃあテトラシルフィードどうなんのっていうところを考えたんですけど、皆さんも分かる通り、回避の召喚獣なんですよね。で、回避25漏れる召喚獣で、まあ、射撃アップとか風浴びアップとか風耐性を上げれる召喚獣になってるんですけど、まあ、これで対を考えると、ダークテトラシルフィードに関しては回避ではなく命中を漏れる召喚獣なんじゃないかなと思ってます。で、まあ、一応グラセラ用ってところなので、まあ、射撃アップだったところが一つアップでよりグラセラ用になりつつ、風耐性ではなくて今回火属性と風属性のビジョンカードってところもあって、弱点である氷耐性っていうのを、まあ、持ってるんじゃないかなと思います。プラスで、まあ、やっぱりダークっていうところなので、プラスアルファの、まあ、何か強い能力、単体耐性アップとか範囲耐性アップとか HP アップとか、まあ、その辺を持ってくる可能性もありますよね。はい、というところで今回は終わろうかなと思います。今回はダークテトラシルフィードを引かなくていい理由を全力で解説っていうところでお話ししてきたんですけど、いかがだったでしょうか。まあ、2.5 周年からのラッシュで非常にガチャラッシュが続いていて、まあ、このダークテトラシルフィードまで確保できる人が一体何割いるのかみたいな話だとは思うんですけど、今のところの情報を見ている限り、グラセラをたとえ持ってたとしても最上位じゃなければダークテトラシルフィードはなくても大丈夫かなと思ってます。まあ、もちろん召喚獣の性能がぶっ壊れだったりしたら僕個人としては引くべきっていう、まあ、結論を出すんですけど、ぶっちゃけ石ないですよね。で、僕もせっかくグラセラを引けたので、まあ、グラセラ VC は確保貫突は必要かなと思って石残してあるんですよ。で、普通のビジョンカードだったら1万石で天井でソウルスターとガチャギルガチャを、まあ、駆使すれば5000石ぐらいあれば貫突できるんですね。なので1万5000石残してあるんですけど、まあダーク系が来るっていうのであれば話は別で、5ステップでもちろん確定はしないと思うし、いやいやそんな確率勝負またちょっとやりたくないなっていうところで、まあある意味スルーできるっていう結論を出せたのは、まあ個人的にも嬉しいかなとは思ってます。まあ大変で、まあほとんど弾けない人のが多いとは思うんですけど、よければ参考にしてもらえればなと思います。よければ高評価、チャンネル登録、ツイッターフォローもよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。